どうも皆さんこんにちは、渡辺です。今日はですねこれやってみました。2019年に流行るであろうあざとげの作り方をやってます。最近 SNS とかで結構あざとげって見るかなと思うんですけど、まあそれって何っていう感じだと思うんですね。で、顔周りの遅れ毛だったりとかをなんかあざとく巻いて今っぽく見せるっていう方法になってます。で、この辺だったりとか顔周りとかいろんなところって結構毛羽立ちだったりとかあんまり綺麗に見えないよって、何をつけたらいいのとか結構あると思うんですけど、結構それってあざとげってこうスタイリング力というか、まあスタイリングがしっかりついてるのが結構大事になってくるかなと思うので、その辺も踏まえて可愛く今っぽく見せる方法になってますので、気になってた方よかったらこの方法でやってみてください。それでは動画をどうぞ。まず顔周りの髪の毛を下ろします。だいたい 1.5 センチ幅ぐらいの髪の毛を分けておきます。ちょっと分かりやすくするために後ろはちょっと結んでおきます。で、顔周りの髪の毛を2つに分けます。次にコテで巻いていきます。一束を取って外巻きですね、レバーを前にして髪の毛を後ろに巻きつけます。で、挟んで中間だけ一回転させて、そのままスーッと毛先の方に滑らせます。後ろの一束も同様に中間から入れて挟んだらスーッと滑らせます。このくらいのカールがついてれば大丈夫です。次に色ポスティックをつけていきます。細かい毛羽立ちが多分出てくるかなと思うので、それを抑えるように溶かしていきます。いろんな方向からつけてあげるとかなり綺麗に収まります。つけると多分毛羽立ちが収まってかなりこうまとまり感が出てるかなと思うので、それを少しずつ束を裂くような感じにして下ろしていきます。こんな感じでできました。2019年に流行るであろうあざとげの作り方です。輪郭も隠れて小顔にも見えますので、よかったら参考にしてみてください。